ちょっと俺はナイフかな。そうかそうか、ナイフだし何でもできるか。俺意外とその話考えたことなかったから。俺ん中のなんか一個破れたのあるやろ。自分の中の一個破れるときどんどん破っていけよお前も。破っていけよ。わが俺。